おはようございます。今日は2月15日になりました。朝6時44分の相場解説になります。その前にちょっとね、 FX の基礎講座の中級編の連絡させてもらいますけども、昨日から配信をさせていただきました。届いてないよって方がね、2、3件ありましたんで、すぐにね修正させていただきました。でポータルサイトの方は皆さんにお渡ししてるんで、もしね連絡がなくてもちょっとね土日になったら更新されてるかどうかをチェックしていただきたいんですよ。ただやっぱりね、そういうふうに放置するよりも、私は更新連絡をした方が、お、やるぞっていう気持ちになると思いますので、更新連絡は、更新してするたびにね、お届けさせてはいただきます。ただ、やっぱりね、その、一斉配信の特質上、届かないことってたまにあると思うんですよ。迷惑メールホルダーに思わず入ってしまったりとかね。そういうこともありますので、まあ、届いてなかったらちょっとご連絡、お手間ですけども、いただきたいんですけども、届いてなくても更新されていれば、ポータルサイトから見ることができますので、ぜひね、一緒にこうやって勉強を進めさせていただければと思います。ということで、FX の基礎講座中級編の方始まってますのでね、ぜひ、ご覧いただきたいと思います。それでは、今日の相場解説になりますけども、画面を切り替えてですね、まだ動き出してはいないんですけども、週足から見ていきましょう。1週間が明けましたんで、週足を見ていきますよ。でまずはこういうふうに横に線を引っ張るところは変わりません。線を引っ張った、そのね、原因っていうのはここにありますね。で、下の方に潜ったのが、上の方にまた出てきましたよね。で、これからどういうことになるかってことですけども、簡単にお話ししますね。こういうふうなセルのトレンドが終わって、ここからはバイのトレンドが私は始まると思っています。それまではですね、ずっと基本的にはセルの方に向かうと思っていたんですけども、ちょっとこの辺からですね、105円、106円、もしくは107円の方に動いていくっていうふうに考えた方がいいのかなと思ってるんですよ。ちょうどね、この動きが始まるような感じですよね。で、これはね、変更もありえます。わかんないですよ、すぐは。ウィークリーっていうふうなね、長い、本当にゆったりとした時間の流れですから。ただそうなるんではないかなっていうふうに捉えながら、これから見ていこうかなっていうところでございます。それはなんでそれが言えるかっていうと、やっぱりね、ずっとこの流れで来ていたものが、今明らかに上の方に向かって陽線を強く出してるんですよ。そして直近なんですけども、陰線が出てますよね。青い線です。青い線に上下の大きなヒゲが出てるんですよ。これっていうのは今までとは違った動きをしますよってことを示唆してるというふうに、今までの経験から私は感じてるんですよね。言ってみればね、ここですね。ここです。ここもずっと下に向かっていたんですけども、強い陽線を出して上に向かったときに、じゃあこれからどっち行くのっていうところで、同じようにね、上下にヒゲを出した陰線が出てるわけですよ。陰線が出てるから下に向かうと思ったら、ずっと上の方に向かったでしょ。で、頂点を極めたわけですよ、ここ。で、ここからまた下の方に向かっていき始めたわけですよね。まあ、こういうのを捉えて私は今回も、もしかしたら105円106円の方向に向かうんじゃないかなと。しかも大統領も変わりましたんでね、ちょっとだけファンダメンタルズも意識しながら倍の方向を6割から7割ぐらい意識して、今までと同じセルの方向っていうのは3割4割程度しかちょっとね気持ちが入らないかなってところでございます。はい、じゃあデイリーの方を見ていきます。デイリーになってくるとウィークリーみたいな感じにはなりません。デイリーはですね、私以前お話しました、先週お話したの覚えてます？このゾーンがありますよね。このゾーンで跳ね返るっていうのはその通りになったわけですけども、その後ね、今陽線が上の方向かってますよね。これね、今度は2回目の隣で抜けると思うんですよ。抜けた上でこのゾーンを今度はレジサポ転換して、こういうふうに NN で向かっていくんじゃないかなというふうに思っております。思ってます。わかんないですよ。でも私はこの目線で、もしこれが突き抜けるようだったら、バイの方で巨額エントリーをしていこうと思いますね。まだだいぶ先ですけどもね、デイリーなんで。はい、次ですけども、4時間足になってます。4時間はこんな動きで入ってきましたね。そしてその後で N でどんどん駆け上がっていったって形になります。で、ここは若干こういう風な形になりましたけども、N というよりもね。で、その後でヘッド&ショルダーをここで形成しました。で、4時間で見るとヘッド&ショルダー見やすいですよね。で、その後で、ここを底辺にして、またね、私は駆け上がると思いますよ、こういうふうに。駆け上がっていくと思います。で、ここも抜けると思います。前回の高値も抜けて、さらに
高みを目指すというふうに考えてますね。で、1時間を見てみましょうか。1時間はヘッド&ショルダーのちょっと解説をした方がいいのかなと。あ、ちょっとなくなっちゃいましたね。で、ヘッド&ショルダーの、ヘッド&ショルダーっていうのはこういう形じゃないですか。ね。この三尊のこっちの山なんですけども、前回難しかったのはこれです。これですよね。これはね、これからエリオット波動をやったり、フォーメーション分析やるときにもちょっと重要なことになりますんで、見ていただきたいんですけども、1個目の型があって、2個目の型があるでしょ。これが1個の型だっていうふうな考えなんですよ。こうですよね。これが1つですよっていうふうに線を引けるかどうかなんですよ。で、これね、ちょっとね、経験がないと勘が働かずに、こうなっちゃうんですよ。こうなって、あ、これが下に行くんだっていうふうに思っちゃうんですよ。だからロスカット食らうでしょ、まさに。うん、で、私もロスカット食らいましたけども、あ、これは2つで1個の例なんだと思うから、エントリーし直して、この形を1つの型だっていうふうに考えられるから、ネックライン割ってドーンと、この波動が取れるわけですよ。まあそういうことをね、FX の基礎講座中級編ではやってるよってことですけどもね。はい、今回ちょっとね、長くなりましたけども、いかがだったでしょうか。やっぱりこう、補助線を引く、このセンスってのを鍛えないと、せっかく引いた線が違うよってことになります。これはゾーンも同じです。ゾーンも慣れてきて皆さん引けるようになったと思いますけども、勘違いしたゾーンを引いちゃうと、全然関係ないところでエントリーしたり、全然関係ないところで、損切りをして、結局利益を逃してしまうってことにもなりますんでね。ここはね、何回も何回も繰り返すことによって、勘を養う部分っていうのが必要になってきますから、1回や2回で、考え方が分かったから扱えるものではないってことをね、受け止めていただきたいかなと思います。詳しくは FX の基礎講座中級編の方でやりますんで、昨日更新しましたんで、今度はね、また次の土日になってくると思います。20、21日あたりの更新をお楽しみにされてください。で、FX の基礎講座中級編の方ね、ちょっとまだ間に合ってなかったと、申し込んでなかったよって方、今日も別に15時まで受けてますんで、ご連絡いただければと思います。では、いってらっしゃい。